YouTuber 登録から3ヶ月で1億円。興味のある皆さん、こんばんは。実は釣りのコメントです。分かってるわそんなことって。ですよね。もう皆さん長いことを生きてはってっていうことでは、まあ私も長く生きてるんですが、昨年の年末からちょうど高齢者って呼ばれる年齢になりました。65歳なんですね、高齢者っていうのが。社会保障の区切りなんかで ね年金受け取ったりとか、あと社会保障制度なんかで節目の年になるっていうことで、そんな渦中にある皆さんと一緒にね、 YouTube 楽しめたらっていうことで、どんな風にしたらね楽しめるかっていうのをこれからちょっとお話していきたいなと思うんですよ。1億円はいって、そうですよね、1億円の話してなかったですね。これ今出してるグラフが YouTube のね作り手にアナリスティックっていう、分析表がこう見れるようになるんですけど、この分析表によるとね、この3ヶ月間11月の頭ぐらいから2月の頭までの間の視聴回数が140万回ぐらいで、視聴時間の方がね 9.9 万時間っていうことで約10万時間なんですよ。で、10万時間で時給が1000円とすれば1億円。そう、僕がもらったお金じゃないですよ。1億円分の労働を損失させてるっていう、そんな感じなんですよ。テレビ見ててもね、ゲームをやってたにしてもね、消費とか生産につながらないんで、結局損失になるんですけど、同じような損失を私が YouTube を通じて日本国民の皆さんに与えてるっていうね、経済効果、マイナスか。そんな感じのことが起こってるよっていうことなんですよ。ほんでお前の収益はなんぼやねんって気になるでしょ。めっちゃ気になるでしょ。今ね、モザイクで隠してるんですが、ざっくりね、1再生 0.3 円ぐらいかな。それから、1ヶ月50万回としたら15万円ぐらいになるんですよ。この動画が全部収益化できるんやったらね。で、実は私の動画は、収益をも、目的としてなかったんでね、もともと。で、ゼロです。ゼロですって、いろいろあるんですよ。その収益を得るために、やらなきゃいけないこととか、守らなきゃいけないことがあるんですけど、最終的にはね、YouTube 側のこのチャンネルは収益化に値するかどうかっていうのを、審議されるんですよ。自分のね、チャンネルを作った時は、自分のために作ろうと思ったんですよ。昭和の歴史っていうの、こんなんやったなっていうのをね、忘れんために、せっかく動画もあるし、ものすごい調べやすいんですよ。何々についてっていうといっぱい関連動画出てくるし、あ、これ聞いたな、見たことあるなっていうのをね、いっぱい貯めれるんで、貯めたやつを、ちょっと一回動画編集してみようかなっていうので、昔で言うと、写真に凝る人とかいるじゃないですか。動画に凝るって、ものすごい今わかります。で、それを今自分でやってて、で、当たっちゃったんでね、ある意味。3ヶ月でね、ここまでなかなか伸びないと思うんですけど、多分ね、この手の動画作ってる人も少ないと思うんですよ。理由の一つはね、収益化しにくいんですよ、この手の動画って。具体的にはね、次回以降でお話ししようと思うんですが、ちょうどね、チャンスなんですよ。アラカンの方たちがね、動画作るとして、時間はあるし、知識はあるし、経験も持ってるしっていうんでね、時間見つけてね、なんか趣味として作られてはどうかなと思うんですよ。次回はね、動画をね、削除されたりとか、アカウント停止になったり、YouTube のね、アルゴリズムっていうかな、それで、こう、試練をね、与えられて、そこ打開するっていうことを、その、YouTube 側が、クリエイターに貸してくるっていうね、お前もうちょっと頑張れみたいな、飴とムチみたいなのがあるんですよ。で、収益化せえへんことのメリット、デメリット、それから収益化するために、こういうハードルあるよっていう、人数、登録人数と再生時間以外にもね、いろいろあるんで、その辺もお話ししていけたらななんて思うんですよ。で、なんかね、動画の本数がいきなりこんな上げれるんか、素人でって思われるでしょう。無理です。自分の場合ね、その最初にこう触れてた、動画の削除とか、アカウント停止が何回かあったんでね、その、溜まってるんですよ、動画が。で、その溜まってる動画を、こう、アレンジして、で、削除対象になれへんように、アカウント停止にならないように、収益化ももしかしたらかけれるかもっていう範囲でね、やっていったんですけども、やっぱりね、収益化の壁はね、ちょっとありますね。
そんな感じで、そのこの収益化できへん動画の中からいかにどその収益化にかけていく、まあ、変えていくかっていうのもまあ含めてね、今後やっていきたいかなと思っております。最後までご視聴ありがとうございました。ではでは。La pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées.